の国、僕らの国がそう呼ばれていたのは、今は昔の話。今、世は大海賊時代。ひょんなことからクルクルの実を食べて天パになった主人公銀さんは、すべてを金で解決するために海賊王の秘宝を探す旅に出る。成金王に俺はなる。成金王に俺はなる。恐怖の大魔王を倒した。2年後、ジャボンディ諸島で再会した3人はついに天下一中忍ハンターヒーロー試験を受けるのだったが、だねーよ。ブリーザ倒しに行くんだ。え、ブリーザでは見せて差し上げましょう、この私のフルパワーどうですか、恐怖に声も上げられないようですね。行きますよ。ほら、タバコ出せ。てめえ持ってんだろ。まさか貴様、あの時たった一人で私に挑んできた地球人の息子。やっとな。誰だよこれ、全然似てねえだろ。ほら受け取れ。全然違うんだけど。それはズルズルボール。そう、ズルズルボールさえあれば。グリリン、目を開けろよグリリン。グリリン。ねえ、何やってんですかあんた。グリリンを生き返らせるんだよ。クリリンって誰だよ一体。私がセロでブラー。もういいよ、しつけんだ。どうせ投げんだろ、飽きるわ。ほらボール出せ。てめえ持ってんだろ。スーパー地球人の細胞を取り込んだ。この私が負けるとは。ハットな。だから誰だよ。なんだよそのスカウターのパチモンはよ。なんだこれ、食えっかな。そんな気持ちの悪いも食えるわけねえだろ。グリリンのことはどうした。あ、そうか。いでよズルズル、我が願い叶えたまえ。あれ、よく見たらこれズルズルボールじゃねえ、ヌルヌルボールだ。ほとんど同じだろうが。前の感じ方の問題だろうが。勉強の方はどうですか。そろそろ休憩にしましょうか。英語の今から始めるとこなんてどうかお構いなく。おい、どうなってんだ。ケーキ差し入れどころか頭で凶器差し入れられたよ。おめえが文句言って機嫌損ねるから。どうか本当によろしくお願いしますわ、コロ先生。妙な呼び方されてんだけど。いつでも黙っとる気みたいですね。じゃあお上のあれどう説明すんですか。いや、俺もまさかとは思ったけどな。どうやら俺の勘が当たっちまったらしい。あの神、スタンド使いだ。違うだろう。あんなスタンドあるか。魔界創殺法。いい加減にしないとこっちが裁かれるっす。皆さん、ヒロヤシャワスに虫の息です。ボックスワンで行きましょう。私はマンツーマンで、皆さんはゾーンで守備を固めてください。これ幽霊の打ち合わせじゃないっすよね。これでようやく長きにわたったサンケリア終わらせられる。周りに合わせるのに必死だったぜ。なんで俺だけイボできねえんだよ。マジ空気読めよイボ。しかし、またいつか原作追いついて放送休んだらこいつらやべえな。マジで修行とかしてきそうだな。仕方ねえ、その時はこれでいくか。